はい、今日は大活躍している、ウィングモア、これの、ちょっとしたメンテナンスをしたいと思います。今年の夏もね、これ草刈り頑張ってもらわないといかんので、ちょっと壊すわけにいかんので、このウィングモアやけど、2年前、3年ぐらい前かな、2、3年になるかな、先輩から仮パクしとったんやけど、エンジンぶっ壊れて、で、もともとうちにあった部品取りというか、もうぶっ壊れたウィングモアのちょっと大きいエンジンを乗せ替えて、今、調子よく動いてるんやけど、若干ちょっとハンチングしてるっていうのも あって、ガソリン燃料が漏れよんな、あちこちなんか燃料が漏れよる、この辺のホースも変えんといかんねえ、なんか、ちょっとオイル交換とかいろいろ整備します。ベルトがここ当たりや、なんかガソリンくせえなと思ったら、このベルトがこの燃料ライン、燃料ホースに干渉しとるね。そらいかんわ。これな、これなんでここは当たるんかな。もこのホース、こんな取り回しやったっけな。ここに当たらん取り回しになっちょかんとおかしいの。ここエンジンの真横で危ねえよな燃えるとこやったわ。これこのホースはもう変えんといかんな。もうこれもんぞ、もうこれもうやばかった。ちょっとこれホースが短いけど、なんとか無理やり回すしかねえかな。これしかなかったんよな。届くかな。ああ、届くなのか。なんかここカバーがなかったっけな。ここカバーあるな。あ、これか。これ燃料ホースをこう固定するこのカバーっていうんかな、フックにちゃんとはまってなかったんかな。こいつがな、こいつが、これも多分後から変えたホースやと思うんやけど、これ径が太すぎて、ここのに燃料ホースを固定するなんかフックみたいなのがあるんだけど、これに入ってなかったよな。入ってなかったことによってこいつが膨らんでこのベルトに干渉してたっていう、で、穴が開いてしまったっていうことですね。これ気づいてよかったわ。よし、ほんなら次はベルトはまだいいと、オイル交換やな。オイル交換しよっか。オイルは一応ちょいちょい定期的に見てはおるんやけど、あ、少ねえな、だいぶ減ってるな。やっぱ減るな、オイル食うんやろな。危ねえ危ねえ、またやるかすとこやった。
全然入ってねふざくんなもういいわもうマジかよし、よかろう。キャブレターを見てみようかな。ガラスした方がいいかな、やっぱり。そこまで悪くないけど。
はい、とりあえず、ウィングモアのオイル交換と、あとこの燃料が漏れてた燃料ホースの交換、あとまあキャブ、キャブはまあバラさんで、あの上から、キャブクリーナー、あと丸山オリーブでぶっ込んで、様子を見たいと思います。まあアイドリングの時はね、若干ハンチングはしてるんやけど、負荷をかけるとあのハンチングが止まるんですね。まあそれはそういうしようかなって思うんやけどね。ただ普通の時に あんなハンチングしよったっけなって思うんやけど、まあまああの草刈りのロータリーじゃない、カリバーのクラッチを入れると、回転数が一定になるんや、なるんで、まあまあいいかなと。はい、まあ調子よくあの動いてるんで、まあオイル交換、これはね、あんなちっちゃいエンジンやけど、そうやな、1ヶ月に1回はせんでもいいか、1年に1遍は最低でもあのやっとかんと、まずいよね。オイル汚れるし、ゴミとかね、やっぱ結構吸うんで、でオイルの量も少ないんでね、まあまあ、ちょいちょいあのやる、見る、やるたんびにあのオイルの点検はしとった方がいいかもしれないです。もう前あの先輩からもから借りパクしたやつっていうのは、全くそれを知らずにあのガンガンやってたら、オイルがいつどれかなくなってて、で焼きついてコンロットがへし折れるっていう、ね、大惨事になったんやけど、まあまああのちょいちょいそういうことないように気をつけて、農作業頑張っていきたいと思います。ということで、今回は農機具のメンテナンスの動画となりました。まだ背負いの草刈り機、ビーバーとかね、あと田植え機もまあオイル交換と、あとそやな、爪のあたり、あここら辺をちょっと、グリスアップ、こんくらいはしとかんといかんかなっていうところです。はい、まあそんな感じで、車も大事やけど、農機具はね、本業なんで、しっかりとね、オイル交換ぐらいはちゃんとやっとかんと、またやんやん言われるんで、そんな感じで頑張っていきたいと思います。クジラガレージでした。ありがとうございました。